Facebook ライブを使って全世界に向けて発信、ラーメンミュージシャン井手隊長の今3時そうね、大体ね。はい、この番組は全国のラーメンを食べるミュージシャン、私井手隊長がサザン、ラーメン、本をテーマにお届けする、今日はスペシャル60分の、はい、生放送です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、Facebook の、動画のコメント欄から、はい、メッセージをどしどしお待ちしておりますので、はい、今日はね、今週末日曜日26日に桑田さんがお誕生日ということでね、桑田さんへのバースデーコメント、桑田さんに届くかどうか分かりませんけどね、こういうのはね残しておいた方がいいですよ。そうですね、見てくれるかもしれない。どこで見てるか分かりませんから。そうですよ、その話を聞いていくかもしれない、ね、そうです。なのでね、ぜひね桑田さんへのバースデーコメント等々お待ちしております。はい、最後までお付き合いください。はい、ということで今日もこまごめにあります、はい、サザンの、ファンの集まるハッピーエンドに来ておりますけどね、はい、来ておりますよ、はい、だんだんこう機材とかも充実してきました。本当ですね、もうすごいですよ。ギターも何本ぐらいあるんだろうっていうぐらい、結構ね来る人来る人が置いていったりとか。あ、そうなんですか。するようでね、すごい、盛り上がっておりますよ。はい、駒込駅から徒歩5分で、北区西ヶ原 1-54-6-2階、霜降り銀座商店街が入ってすぐになりますんでね、はい、ぜひ毎、7時からかな、夜はね7時からやってますんで、ね、皆さんお酒飲みにぜひぜひください。サザン歌いに来てください。歌ったり聴いたり飲んだり、はい、ということでアシスタントは宮武愛理ちゃんです。よろしくお願いします。はい、1時間嬉しい、ありがとうございますね。ということで、はい、桑田さんが61歳になるということで、まあ、だからね去年60歳やったのもついこの間みたいな。そうです、1年あっという間ですよね。え、そうですよね、61歳って。アリさんも僕も1歳年取ってね、当たり前なんですけど、言いたくない年取りたくないね、だんだん年取りたくない感じの雰囲気の感じになってきますね。雰囲気になりますね。ねえ、でも61歳となってくるともうどうなんでしょうか。どうなんでしょうね、なんかもう初老どころの騒ぎじゃないじゃないですか。わかんない、本来は本来日本はね初老とか言って申し訳ないんですけど、ね、本当ですよじゃないです。でも今の60代元気ですよね。だからね、超元気ですよ。年取るの怖くなくなってきたね。なんか楽しみが増えますね、うん、人生長いなと思います。本当ですよ、うん、ねえ、60歳超えてね、東京ドームだなんだっつってやってるわけですから。そうですよ、チャットが来てますよ、はい、柴田さん、はい、今日もよろしくと。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ぜひいっぱいいいねもめっちゃ押してくださいね。いいねがね、10万超えましたから、ね、この間10万超えたっていう意味わかりませんけどね本当だったのかっていう。連打が見える、連打が見えますよ、ちょっと、ね、連打すると画面が見えなくなりますから、ね、私も押しちゃおう、そういうことでね、来た来た来た。はい、ということで今日じゃあ本題に入る前に、はい、今日もいつもの通りこれね、はい、本のコーナーあるじゃないですか、はいはい、本のコーナーをねこのまあ1月のリニューアルで、うん、王様のブランチよろしく、初めに本のコーナーを持ってこようとか言ってたんですけどね、はい、なんかね王様のブランチっての本のコーナーが終わるっていう噂聞きましたよ。あ、じゃあこっちで俺が終わらせたぐらいの感じにしてやろうか。もう遺憾したみたいな感じでいいんじゃない、そんなことありません、引き継いだぐらいの。そんなことありませんよ、王様のブランチ大好きですね。渡部さんに買うらしいですから、司会が谷原さんから。ね、卒業ってことですか。はい、あら、渡部さんに変わるからちょっとね、ガゼンラーメンも盛り上がってくる。ガンガン来ますかね。なんですけどね、じゃあ今日も本のコーナー行ってみたいと思います、はい、本のコーナー、はい、何でしょう今日の本は。本のコーナーは、はい、今日もですね一冊10分で読める、はい、本の要約サイトフライヤーで紹介されている本の中から、うん、おすすめの一冊を紹介するというコーナーなんですけども、はい、はい、今日の一冊はこちらです。ドンバンドンバンファー、出ましたかな。はい、ね、今日の一冊は、プロフェッショナルはストーリーで伝えるという本ですね。プロフェッショナルはストーリーで伝える、はい、アネット・シモンズさんという方が書かれた本で、はい、海と月社さんから出てる本なんですけども、うん、プロフェッショナルはストーリーで伝える、どんな本かというと、ビジネスシーンでのストーリーテリングの有効性について書いた本ですよ。なんか難しいカタカナがいっぱい聞こえてきましたけど、じゃあお仕事のお打ち合わせの時にこう紙を1枚ずつ読むのではなくストーリーを語りなさいという本ですよ。物語を、まあ、結構このストーリーテリングというのはまあずっとなんかキーワードとしてはあるんですけども、特にこれまでデータ集めや論拠ある説明に、うん、をもう磨いてきた人たち、ロジカルな人たちはぜひお勧めしたいということで、なんかね、こうグラフとかなんかいろいろ書いて、はいはいはい、これは何ですああですとか言って一個ずつ論理的に説明してる時の間にもう向こうがこうやって眠くなってきちゃったらグラグラしちゃって爪見始めたりしたらなんかしたりしてる人は要注意ですよ。もういますよ ね爪見てる人いるでしょこれ。爪見てなんか気になるとかんのかなみたいな、ね、ささくれ取られてる人は要注意ですよ、ね、いるいる
でこの人が 言ってるんですけども、はい、事実のみを突きつけて意見を変えるように迫るのが北風とすると、うん、温かなストーリーを語って自発的に意見を変えさせるのが太陽のやり方なんじゃないかということです。例えがね、はい、すごい。でこのストーリーを語る前に、はい、重要なことと書いてありまして、何でしょう。まずは私は何者かを語る。そうです。ほう、まずいきなり仕事の話始めんじゃなくて、私はこういう人間だと、そう、私はこういう人間だっていうとこから、まあ、警戒すべき人からよく知ってる人に昇格しようっていうのがあってね、はいはい、これね結構 僕も結構外で打ち合わせすることで、はいはい、これ結構ねこれ読む前から僕気をつけてましたよ。うん、例えばこう駒込ですけど、駒込来ました、いや駒込今この時間例えば3時とする、はいはい、僕ね1時に来てね、あそこのラーメン屋知ってますとか言ってあそこもう1時間並んでからね来ちゃいましたよとかいう話をします僕は。結構で僕ラーメン好きなんです。そうそうそうね、でラーメンがもう向こうが嫌いな人だともう終わりなんですけど、そんなに嫌いな人はいない今のところ。いないですね。やだラーメン食べる人嫌だって人いないですよ。私は何者かを語る。その後になんで来たのか、なぜこの場にいるのかを語るだって、はい、ね、こういう目的があって来たんですか。聞き手から不当な搾取をする怪しい人間ではないってことを伝える、うん、でねその時にでもなんか取引だから結局こう、はい、なんかこう提示したり ね、こういうのはいかがでしょうってやるわけでしょ、はい、そういう時になんかこう嘘をついて私利私欲を隠すくらいだったら堂々と公開した方がいいと。初めて、ね、これで儲かりたいんですと。そうなんかふわっとした感じになるんでお金ください、今日こういう話をしに来たんですけどちょっと聞いてくださいという話をするってことですねで、ビジョンを伝えるストーリーとしては、はい、まあ、ストーリーを語るといえばよくあるキング牧師の I have a dream あるじゃないですか、はい、I have a dream みたいな感じのちょっと大げさなものになりがちなんだけど意外とね意外とそういうのってこう文字にするとこうなんか白々しくなっちまうっていうか、うん、でも口で言うと感情が乗りますからね。けど結構口でこう喋ってると意外と大きいこと大丈夫なんだよっていうの書いてありました、ね、キザなこと言っても大丈夫。でこれはねあれですよ、あの僕らで言うね、はい、歌ですよ。歌、歌歌詞カード見た時の気恥ずかしさね、お前が好きだぜみたいなこと言ってるけど、ね、これはこのメロディーに乗せればってると、あら、いい歌だな、俺もカラオケで歌おうかなみたいなね、うん、朗読ができないですね、なんかやっぱり恥ずかしくなっちゃう、ね、だから文字にするとだからパワーポイントだそんなのにこう作文すると気持ち悪い可能性があるけど口で言う分にはいいっていうね話です。それからそれにプラスして相手に伝えるメッセージの 85% は言葉以外の要素であるっていう話ですよ。表情とか声のトーンとかね、そういうのもあるんで、そうストーリーテリングにはそういうプラスして言葉以外の要素もプラスするとうまいこといくんですという話ですね。明るくしたりとか、うん、まあ、でもそうですね、うん、暗い人とかだとねなんか後ろ向きになっちゃいますもんね。ね、なんか棒読みされても困るじゃないですかね、本当ですよ。で向こうに新しい価値観を入れるわけだから、うん、そのスペースを作るには相手の話を聞く、うん、相手の価値観を吐き出してもらって、はい、それを回じっくりと一回聞くことが重要なんだっていうことですね。それでスペースを空けて、はい、そこに新しいエッセンスをこちらが入れてあげるとうまいこといくんじゃないかみたいな話ですね。なんか話し合いもうまくいく感じですね。面白いでしょ。面白いですよ、ね、もうチャットでもいろいろ来てますよ。はい、何でしょうか。はい、森さん、はい、こんにちは。生歌楽しみにしてます。生歌やるよ、後でやりますよ、ご関東、うん、はい、松本さん、はい、見てます、ありがとうございます、見てください、はい、柴田さんラーメン大好き、ラーメン後でやるよやるよためになる本ですねと、ありがとうございます、あ、嬉しいですね。はい、ということで今日はいいねも飛んでる、ありがとうございます、飛んでる飛んでる。はい、ということで今日の紹介したのは、はい、アネット・シモンズさんが書かれた海と月社さんから出ているプロフェッショナルなストーリーで伝えるという本でした、はい、こちらですね、ありがとうございます、これです、はい、あのフライヤーの方にもね、ようやく出てますので、ね、ぜひ読んでみてください、はい、面白いでしょ。面白いです、ね、なんかプレゼンしたくなりますね、これ聞いた後に実践をすぐしたくなる。でもなんかこう全然その30分のプレゼンがさ退屈しない人とさ、はい、うん、爪見たくなる人っているよね、まあ、でももう気になっちゃう時ありますね。なんかこう会社のなんかね、うん、ああいう説明会とかでもね、人によってさ、あるよな、ブラブラしちゃうとか、全然内容ないこともあるわけよ全然内容ないけどなんか聞いてしまうみたいなね、なんかあっという間だったなみたいな、うん、不思議ですよね。そういうのもだから、はい、見せ方の問題なのだという話ですね。おー、はい、ということで本を紹介したところで、はい、今日はね、桑田さんの61歳のバースデー直前ですから、はい、もうね1時間ですからね、もう僕の頼もしい仲間ですよ、はい、僕のスーパースターが右腕左腕左足ぐらいもう進出してる男を今日呼んできました。もうあと1本しかないんで、ね、自分のということで今日はツッチーに来てもらいました、はい、ツッチーどうもどうも、
どうも本当にいつもありがとうございます。今日はもう呼んでいただいて、生歌スペシャルですからね、はい、スペシャルにはやっぱりじいさんにね、もうツッチーともう1年で何本やってるかなぐらいでね。そうですね、何曲だったらやばいんじゃないですか。もう、うん、だから俺は言ってんですけど、ツッチー実は裏 の、はい、あの目標、はい、全曲ですよ。全曲、そうですね、年間で全曲。だ地味にいろんなとこ出てるけど、ちょいちょいやってたことないやつ足してるからね。そう、確かに新曲来たなって思いますよ僕も。来たなーって、これ来たなーって。そうなんです、僕ね、とりあえずそう隊長と一緒にね、うん、音楽やしてもらってますんで、はい、はい、もうだから1ヶ月で1回もやんない月ってほぼないんじゃない。ないですね、今思えばね。いつも本当ありがとうございます。いや、こっち歌ってギター弾いていただいて、いろんな人が呼んでくれるからですよ、これ自分でやってるわけじゃないんですよ。本当ですよ、呼ばれてコーラスしてね、はい、すごい、もうコーラスもすごい、ね、いやいや、ありがとうございます。そうなんですね、でもすごい曲数が多いから、私なんか全然初心者なんですけど、サザンは。でもオーソドックスのとこ知ってるつもりだったけど、もう奥が深すぎて、まあね、毎回新曲ばかりです。37年半ぐらいやってるわけですからね。そうですね、そりゃすごいよ、僕らが生きてるより長く、僕たちの人生より長くやってるわけだからね。びっくりしちゃう、うん、ね、今年も頑張っていきましょう。行きましょう。でも本当にね、いろんなところでね、うん、呼んでいただいてね、もうなんかありがたいですよね。本当ですよね、本当ですよ、ツッチーさんが大人気ですよ、うん、本当です。来た、本当の方でもツッチーだ、ツッチーだ。僕も本当今年も頑張ってマラカス話してきた。マラカスかい。初めて見たわ。森っちよろしくお願いします。あとリエさん、ツッチー登場と。あ、どうも、登場してますよ。そうなんですよ。そうですよ、ね、この間あの毎年ね、あの雑司街のハッピーで、うん、バレンタインに、そう、まあ、呼んでいただいてるんですけどね、まあチョコ関係ない感じになってきて、もう70曲ぐらいあったんですよ、だって。そう、もうね、なんかこうリクエスト、オールリクエストみたいなのをある年始めてからですね、そう、紙にね、紙に書いてこう持ってきてもらうみたいなね、はい、昔はね、あの事前に提出してもらうパターンだったんですよ、ミクシー時代は。ミクシー、私夕日に別れをつけて来たいですみたいな来て、はいはいはい、あ、じゃあその中からじゃあ選んで、うん、じゃあ20曲ぐらいやりましょうってことだったんだけど、それだと全員のやつ答えられてないと、うん、そう、私そんなの見てないんで書いてないですみたいな、ミクシーをね、はいはい、全員やった時代じゃないですか、じゃあ全員のやりましょうと、うん、全員の答えましょうと、で紙形式になって、だからもう1分前10秒前に来るわけ、10秒前に来て、はい、次これ、やれないとかもないんですか今のところ。まあほぼないですね。ないですよ。ただ飛ばすときはありますよ。やっぱ曲のつながりとか大事にするから。大事にしてんの。大事にしてるでしょ。ノンストップなんですか。ノンストップだから曲のつながり大事にする。俺の手元と口元をずっと見続けるっていう回。だからこの今の曲がコードが、キーが A のコードとするじゃないですか。で次に E フラットの曲はあんまりやんないわけですよ。次の A の曲とか、とかまあ D の曲、E の曲とか、ね。キーはやっぱ覚えてて。もちろんイントロにじゃあ入りますかみたいな、あ、じゃあここの辺からだから、通知でしたら俺が A の曲始めた、あ、 A のゾーン来たぞ、 A ゾーン、 A ゾーン、東京ビクトリーが来るぞそのうちとか言って、そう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 、お、ヘアーが来ちゃったよみたいな感じでやるわけだね。あれがヘアーがね、意外と来るんですよ、ヘア、なぜか、なぜかヘアーが来る、ヘアばっかり休めるゆっくりしてるから。いや、そういうことなんですね。そういうとこも意識するんですよ。え、もう歌詞とかはじゃあもう、もう暗記して、歌詞は本当すごい体調、そうだ、ね、なんだってこれは、あれはもうだからもう幼少期の積み重ねる、記憶力がいいんですよね、記憶力がね。でこれだけいろんな歌詞を覚えて、でラーメンもね、そうですよ、食って、普通覚えられないですよ、ラーメンいつどこ食ったかなんて、どんだけのあれで、しかも本も読んでるでしょ、メモリー、野球カードもね、野球カードも、本当にもう深い、一個一個が深くてびっくりしちゃいます。だからこうハマり症なんだよね、頭がいい、ハマりで奥まで行っちゃってる感じじゃないですか。そう、もうどんどんこう突き詰めたくなってくるわけです。すごいですよね。いや、すごい。でもね、最強のものだけなんだよね。あ、でも最強のものはいくつもあるじゃないですか。そうなんだ。ないっすもん、そんな最強のものが。だから追いつけそうなやつは、僕マラカス燃えてこない。モラカスかよ。パラダイス山本とかいるぜ。すごい人。そうそうそう、マラカスをやっぱ振りながら歌うの最近流行ってますから。こういう感じ。今年やってきたなと思う。難しい、意外と。っていうのをやったりさ。すごいわ。いろんなところに呼んでいただいてさ。ね、ね、ラーメン関係から始まりね。あ、そうですね。でも井手隊長バンドが5周年になりましたから、ね、うん、11月でね、はい、うん、で、愛理さんが実は正式メンバーになりましてね、やったー、知らないでしょ、みんな告知は
ね、てかそもそも今までも正式メンバーだと思ってるんですよね。怪我人的な話になるけが人が準メンバーみたいな話とは大して変わらなくなってきたもん、ね、そうですね。でもこんだけお世話になってますから、ね、斉藤誠が正メンバーになるくらいのもうすごいことですよ。そうです、そうです、実はそんなことですか。いやいやいや、でも井手隊長バンドも5年やりましてね、長い、うん、まあ、いろんな曲をやってきてですね、はい、うん、まだやってない曲もあるってことですか。もちろんあるし、うわ、結構井手隊長バンドのワンマンは結構縛りつけてやりますね。そうですね、うん、それこそ前 A 特集とかやりましたね。 A マイナー特集、 A マイナー特集やりました、全曲 A マイナー。すごいですね、すごい、それだけで1個のライブができる、それで1個のライブができるっていう凄さを見せたい。桑田さんってすげえんだなと。で20曲以上あるってことですか、うん、もうそれぐらいあると。それにそうしっとりしたのから盛り上がるのです。いろいろあるんですよ、Am の中で。Am なのに。Am の中で。すごいですね。すごいですね。そういう楽しみもあると。すごい、新しい楽しみ方ですね。うん、そうなんですよ。ね、今年もそういろいろ見つけていきましょう。見つけていきましょう。ま、最近 F が増えてきたから。そう、F がね、ちょっと桑田さんのキーが変わってきたからね。あ、下がったってことですか、まあ、やっぱりね。まあ、それは避けざるを得ないですよ。新曲は高く見たって声低くなってきてますからね。そう、 F がね、増えてきたからね。うん、この F 特集、ね。そうだね。まだちょっと少ないかな、F だもんね。明日へのマーチと、明日晴れるかなと、相当いいところに置かないと。ね、そうです。それを軸に組み立ててくれないといけないです。あとはカーペンターズ的な曲をね。F といえばカーペンターズ。F 多いですからね。で、E フラットがエルトン・ジョンだろ。ああ、確かにね。それなんだよ、やっぱ人によって。でもエルトンはやっぱ E フラット。うんうん、そうだ。It's a little bit funny. It's been a long time. そうなの。そういうのあるね。あと、そう、あれは G マイナー多いですね。あの、何でしたっけ？ディープパープル。ディープパープル。そう、ディープパープルは G マイナー多い。全部 G マイナーですからね。うん、そう。逆にややこしい。あそこまで。後ろの人たち。ね。ね。まあ、いろいろあれば。そういうのも、演奏側からしてもまあ楽しいんでね。桑田さんの今年は何を期待しましょうか？そうですね。うん、やっぱり、去年はソロでしたよね。まあやるかわかんないですけど、また夏あたり、うん、サザンオールスターズとかでライブやったら今年サザン行くかもしれない。来ちゃう説？説ではないですよ。まだアルバム出てないのに。願い願い。ソロアルバム出る説も相当あるでしょ。ああそうですね。ね、ソロアルバム来たやな、ね。ミュージックマン以来のね。ミュージックマンあれもう8年？あれ何年前？7年前ぐらいかな。相当前よね。うん。アーシングスカレルワーク。もうそれも。いや、あの新血カレルワークでも来ちゃうもん。あのね、英語っぽい日本語っていうのが、うん、私も何言ってるか全然わかんないですよ。えらい神経疲れるワークなんですけど、ワークは英語なんです。あの新血カレルワークありがとうございますって、いつもありがとうございますってサンヘアジョークラックショーって、そう、サンヘアジョークラックしてくれ、クラックしてくれ、そう、何何何て言う。でもね、ソロアルバムの1曲目そういう曲多くない？多い。サンヘアジョークラックしてくれなんて、サンヘアジョークラックしてくれ、ソラミンみたいな感じですね。メナムーチャーナノリデイム。ああ、それも1曲目だ。1曲目だ。もう何言っていいか分かんない。ウェルエンゲルバフのステージメイトちょうだいバリよ。あ、やっぱそういう感じなんだよ、やっぱ頭。あ、頭やっぱそう。頭のが何言ってるか分からん。そう、なんかボブ・ディラン風みたいな感じ、ね、そうだね。あれがいいよね。はい。そんなこと言ってますけどね。今日はちょっとこれ、はい、ほら、あの、何ですかこのボードは。ハッピーエンド。でよく使われている、おクイズ大会でよく使われている、あ、ここクイズ大会よくやってるんですか。そう、来ない方がいいよ、うん、落ち込んで帰ったやつがいたって聞いたで、この間、あのキザのやつが、あー、なんで来ない方がいいんですか。泣いて帰ったらしいですよ、クイズ答えられなさすぎて。あ、シビアなやつなんですか。シビアなやつ、なんか面白答えみたいなやつ出すてくやつじゃないんですか。今日はシビアやめて、はい、なんかこんな時に期待サザンの1曲みたいなやつをやりますと。あで、あのあ、チャッターの皆さんもね、はい、コメントで参加してください。天の声が、ね、いますから。天の声が、はい、はい。天の声から問題出ますからね。たくさんの方見てくれてますよ。はいはい、じゃあ1問目。はい、5秒でお答えください。5秒、やめ、シビアやめてよ。こっちが無理、こっちが無理だ、こっちが。では、はい、仲間と聞きたい。仲間と聞きたい。曲、え、例えば何、それみんなで車乗ってるとかそういうこと、うん、何でもいいです、シーンは何でも。そっか、はい、皆さんもぜひ書いてください、読み上げます、はい、仲間と聴きたい曲、うん、仲間と聴きたい曲、うん、うーん、
この曲好きなんですよね、僕。あります。はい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 。じゃあ、はい、せーのでやきますか。はい、はい、せーの、ドン。ヤングラブ。これみんなの歌ですね。あーあー、みんなの歌。分かる。みんなの歌入った？いや、入ってないです。あ、うん、忘れてのレイドバー。ああ、なるほどね。ちょっと感動的な、ちょっと夕方を意識しちゃったかな。夕方の。なるほど。夕方にみんなで聞きたい。聞きたい。これは僕はだから、同級生と聞きたいですね、昔の。ああ、今10年経ってみたいな、ね、高校生の、そう。なるほど。若すぎた日が見た。分かります、うん、今聞くと分かるんだ、うん、ね。で、同窓会みたいなの聞きたいですよね、うん、聞きたいですね。北道憂いちゃいないが、北道憂いちゃいないがですよ、ね、英語っぽく聞こえる。そうです、歌ってくれるの嬉しいですね。これはみんなの歌ですね。やっぱさっき言った車でみんなで聞くみたいなイメージで言うとまさにですよね。これもいいですよね。ドストレートいいと思います。海行っちゃうっていうね。テンポはどうなんですか、どっちが早いですか。多分ね、これ原曲だとこっちの方が早いと思う。あ、これはリズムがむずい。裏打ちですよね。そうで、途中から変わったりね。そうですね。次行きましょう。はい、次。これ正解とかあるんですか。あ、天の声は何ですか。天の声は何ですか。ちなみにみんなの歌。今それで流されたでしょ。流されたじゃあ天の声に近い方が勝ちにしましょうか。じゃあ隊長の勝ち。じゃあ、はいはい、先に天の声の。次は、はい、次、落ち込んだ時に聞く歌。落ち込んだ時に聞く歌。これは何系の仕事的な恋愛的な話ですか。でもいい、うるせえよって話だ。ヒントくれないとね。落ち込みの状況が分かんない。天の声の落ち込み方もちょっと考えていけない。あ、でも俺はもうこれ寄せてっちゃいけない、ね、ま、寄せないでこれなんだよ ね、 もね。俺はこれはね、もう何回も聞いた、ね、うん、皆さんも電車でこう黄昏れてね、れ落ち込んだ時に聞く歌。これはちょっと僕違うと思うな。何が、あ、今から言っとくけど違うと思う、他の人とは。はい、行きましょう、はい、せーの、ドン。さよならベイビー。僕ね、シャーナイ節なんですね。あー、で、あー、なるほどね。もう電車で、ね、もう落ち込んだら電車でシャーナイ節。あー、もうシャーないよと。あ、うん、しょうがない。やってみて、これ電車でシャーナイ節。いやー、これ来るよ。で、またね、これのところ、この時のね、ビデオでね、はい、桑田さんがね、電車の窓際にこう座りながらね、はい、足をこうやりながらね、あー、シャーナイ節が流れてくんだよ。あれをやりたい。やりたい。しゃあない。しゃあない人生のブルース。どうですか？ないですか？回答は落ち込んだ時の。ああ。顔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 って歌があるんですね。うん、顔、ずいぶんリズムが難しい曲聴きますね。うん、顔を確かに落ち込んだ時にいいかもしれないです。手拍子した。僕はね、落ち込んだ時はもうとことん落ち込んだ方が回復が早い。これはでも分かりますよ。うん、だから、まあ、これを聞いて、うん、もっとさらにそう落ち込んでる。ティデンティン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 ティンティデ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 ンそうそうそう、あのソロいい、いいよね、あのソロが最高。あの新生リードみたいな、新生リードいいね。い、天の声はどうですか。ソレイテベイ、なるほどね。あ、まあまあ、だ、元気、あ、本当だ、ソレイケベイビー、ソレイケベイビー、天の声、ソレイケベイビーです。だからこう、とことん行くパターンの人もあれば背中を押してもらおうパターンもあるよね、うん、ちょっと待ってください、これソレイケベイビーに近くないですか。近い、うるさいな。じゃあ今回僕の優勝で、ね、寄せないと。いや、ただ寄ったね、天の声も気持ち近かったんですよ。なるほど。じゃあ今一勝いっぱいです。もう一問いけ、もう一問いけますか。もう一問、じゃあ最後これ勝ったら分かりますね。では大切な人に贈る歌。なるほど。大切な人に贈る歌。そんななんか曲名が大切な人に、え、その人は異性ですか。じゃあ異性で、異性、異性贈る歌、はい、めでたい、死んだとかめでたいとかいろいろありますけど、何でもいいの。亡くなった方にとか、亡くなった方に、ハッピーな方、ハッピーな方、大切な異性か、
あんまないな、そういうの。ないの。ないとか言わないで。まあこれですな。悩んでますよ。ペンが止まってます。ちいさんが。まあこれですな。これは。まあ俺も歌ったことあるわ。まあこれしかないでしょ。ちょっとタイトルが漢字が書けないですね。うん、うん、あ、これね、これ天の声好きだよ、この曲ですよね。この歌天の声好きだ。もう今の質問がこれじゃないかなって、うん、これから作った質問じゃないかなって。この曲から。はい、はい、じゃあ行きましょう。じゃあ、せーの、ドンドン。俺だからこれはね、亡くなった方に、これ亡くなった方です、うん、生まれ変わってですね、もうもう友達が亡くなった時に歌いました、うん、ね、はい、ただなんていうんですかね、もし今そういう人がいたとしたら、うん、こう生まれ変わってもっていうことですよ。そうですね、仮にね、うんうん、そうだね。そう、僕は旅姿6人衆なんですよ、うん、いいですね、いいですね。やっぱこうメンバーと僕、あとあのね、あの5周年の時にはお助け隊も、はい、も歌いましたけどもね、はい、こうみんなの支え合ってこうやってるという、確かこれは好きですよ。ラブフォーレバーですよ。そう、ね、お前が目の前にいるのがいい。そうそうそう。俺だからこれ中学ぐらいの時かな、はい、ラジオで初めて AM で、しかも、うん、布団かぶったような、AM でしたよね、布団かぶったような音の AM で。これは初めて聞きましてね、うん、しかもあの桑田さんの声で、うわ、好きな曲だ。タイトルが出る、すげえな。歌にタイトルないから何の曲か分かんなーってなった。 CD 借りれないんですよね。借りない、インターネットがないから。そうか、分かんない。当時お前が目の前にの曲、何みたいな、ね、どうやって見つけたんですか。曲がセクシーロードだなと。セクシーロード、セクシーばあちゃんってこと。タバコロードにセクシーばあちゃん。ああ、そうです、ね、それは分かるわ。だからそれはだからジジババになってからの話ね。ね、二人ともに夢から覚めた時には 90 years old だもんね、うん、夜年並み。90 years old であんな感じだとちょっといいよね。いいですね。ばあちゃんつらいで、じいちゃんもいない、情けないもんね、だもんね、うん、そうかそうか、そういう考え方もありますね、うん、長いく連れ添うというね。あれでも連れ添ってる歌なんですかね。わかりません。え、なんかだけど別れたじゃない、違うか、別れた人今更忘れた、まあ、別れちゃった。あれ歌詞難しいですよね、あの歌詞。あ、裏側がちょっと、うん、え、天の声はこれですかね。これ天の声は、うん、ハッピーエンド。ハッピーエンド。あ、店の名前。おお、素敵。そうか、うまい。ハッピーエンドね。だからその原さんのね、あれは ね、いいですよね。だからあれもさっきのストーリーじゃないですけど、はい、こう手紙で書くんじゃちょっと恥ずかしいけど、うん、歌だからできるよね、うん。そう。しかもあの年だからこそいいんですよね。そうなんだ。うん、昔の曲にああいうのないですもん。今だから書けたっていう感じなんですね。そうだよ、ね、だから20年30年前の桑田さんが書くかっつったらね、うん、あれですけど、今だからこそそう重みがあるんですよね。わ、ね、かりますよ。そういうことなんですよ、うんうん、年を取るごとに桑田さんの曲ってポップになってる気がしませんか、うん、あ、そうだね。なんかだからこう無理しなくなってる、無理しなくなって、ね、等身大の年取るってそういうことなんだと思うんですよ。余計なものがそぎ落とされていって素直な、そう、中身だけ残る。ジョン・レノンもそうじゃないですか、うん、昔の曲はすごい複雑なのも多いけど、うん、この間やりましたよ、ほぼ3コードぐらいで、おーヨーコやりました。この間おーヨーコやったんですか。この間ね、この間の深い出の日が、はい、小野ヨーコの誕生日で、あー、なるほど。 In the middle of the night やりました。あの超まっすぐな曲じゃないですか。そうですね、小野ヨーコが横でコーラスしてるんですかね。あーあーって言われてきなかったけど、おーヨーコやりましたけど、まあそういうことなんだね、年、うん、を取るというのはね。どうですか、年取ったよ、60歳、どんな61歳になっていたいですか。ファンキーな感じでいたいですけどね。ファンキー、うん、ファンキーな、フットワーク軽いままでいたいですね。あ、うん、だってほら、おばあちゃんがフットワーク軽いんでしょ。そうですね、氷川きよしのファン、氷川きよしのファンで、いいじゃないですか。95歳ぐらいなんですけど、すごいよ、札幌とかまでライブ行って。え、すげえ。そうなんですよ、泊まり込みとかで行くんですよ、目標、その辺が。それぐらいそうですね、そんな楽しそうですもん、おばあちゃん、うん、あんなの憧れですね、やっぱり。ファンキーばあちゃん、はい、
いいですね。はい。はい。ね、61歳ですか。うん、やっぱりね、音楽をやってたいですね。うん。うんうん、もっといろんなねパーカッションできるようになって。パーカッション、うん、楽器増やして、はい、今もやっとでも音楽やってる人はやっぱ若いっていうことはもう間違いないじゃん、これ。そうですね、間違いない。音楽やってる人って大体年取るとこういう帽子かぶりません？ハット僕も60歳になったらハットかぶろうかなと思って。ハットついに手を出そうかな。ハットに手を出す、うん、大体かぶってるよね、あの帽子。そうですね、ロックンロールなんですかね。どうですか、体調の61歳。61歳ね、そうね。僕なんかね、こうあのガレージのある家でね、あ、庭のね、車庫みたいな庭みたいな、車庫みたいな庭にね、うん、こう車の横に椅子を出してね、はい、お茶を飲んで空を見る、ほのぼの。でもなんかもう現役引退みたいな感じじゃないですか。いやー、いい人生だなあ、そっか、それがいい人生ってことですね、うん、そういう人生もいいと思う。今ガレージないから引っ越してくださいよ、ね、買えないよガレージ付きの家なんてあんた場所でよりですよ、遠く行っちゃうんだ東京にいたいな、東京でやりたい、ガレージを、うん、でもやっぱ歌は歌ってたいしね、うんうん、ラーメンも食べてますかね。ラーメンも食べましょうよ、ましょうよ、うん、食べましょう食べましょうよ、それは。ラーメンが健康にいいってことをね、体を持って証明してほしいと思ってる、うん、それはね、俺今年中に、うん、なんとかしますから。どういうことですか今年中になんとかできんの今、道が見えてるから。へぇ、塩、まあ、はい、これはまたゆっくりやりますけどね、うん、塩の、なんかその塩分が高いのが一番、なるほど、ラーメンの問題なんですよ、うん、カロリーよりも、うん、その塩が肝であると。何の塩を使っているからそこを啓蒙していきます。なるほどなるほど、今、まあ、いいですね、とあるラーメン屋さんとね、その話になってるんで、うん、そうなんですか、うん、まあ、もう飯田とかツタとか、お、変わってますからね。なるほどなるほど、言ってます。だから塩を抑えてより美味しいラーメンを作っていく。違うんだよ、違うんだよ、クラブじゃないんですよ塩は。種類です。東京ラーメンオンエアご覧ください。東京ラーメンオンエアで詳しくきっとやりますよ、いずれね。塩分は量ではないらしい。そうなんですね。質、なんで急に今聞いたんですか。今まだ知ってるかなってグルメだとそういうこと調べ中なんですけど、ね、そのうちやりますから。これわかりました、はい、ということで、ラーメンの話になったところでラーメンのコーナーにスロッと行ってもいいですか。待ってました、ラーメンのコーナー、ラーメンのコーナー、はい、はい、はい、ここに出ますよ。今日のラーメンはこちらです。ドンドン出ました。はい、今日のラーメンは六本木にありますチョップスティックスデメントお店です。まあこれ名前分かりづらいんですけどね、まあ、六本木ですから、はい、僕は行ったことないですね、うん、結構新しい店ですよ。六本木ですから、はい、飲み屋さんが多い街ですよ、うん、ね。でこのお店チョップスティックスデメン、これ書くんですけど、これ書くんですけどね、チョップスティックスデメン、はい、ね、このお店は実はチョップスティックスというバー、なるほど、の昼の曲がり営業をしている店です。へえ、あで、ね、でメン、もうそのまんまの名前なんですけどね、なんかおしゃれのでっかと、そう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 、チョップスティックスっていうのがだからまあ夜やってるバーなんですけど、その昼空いてるんでそこを借りてやっているというお店ですね。でこのラーメンがあっさりいいのというラーメンで、あっさりいいの、いいのはね店主さんの名前です。あ、なるほど、はい、なんですけど、だからもう完全にあれですよ、中はもうバー、まあ、バーおしゃれなバーの中でラーメン食べるという、そういうのもいいでしょ、たまには。毎回持ち込むんですかね、このラーメン寸胴みたいな。どうなんだろうね、まあ、キッチンはもちろん使ってるんだけど、うん、毎回持ち込んでるのかな、バーの時にラーメンのこれがあると、なんかどうなんでしょうね。ねえ、はい、で味が塩煮干しとエビ醤油から選びんですけど、これがまあ塩煮干しですね、うん、はい、いいですね。で具が、豚のチャーシューと鶏のチャーシューと、あとねこれね、お豆腐が入ってるんですよ。豆腐、豆腐が入ってる、豆腐がですか、味噌汁みたいな感じで入ってるんですか。塩ラーメンにお豆腐入ってるんですね。煮られてるんですか。煮られてるっていうか、うん、あ、こういう感じで、そう、こういう感じでお豆腐入ってる、へー、
とあとネギと水菜とあとラディッシュね。あの飯野さんが僕です。飯野さん持ってきた飯野さん店主店主入りました。ありがとうございます。うちは塩煮干しと言ってくれてます。塩煮干しですこれ。はい、はい、お子さん待ってましたと。ありがとうございます。店主さん見てくれてます。美味しそうな。で鶏の旨味がたっぷりのスープに煮干しの和だし合わせて、で上にこう黄金の鶏油が貼られた。まあこれ絵柄見れば分かりますけどね。でまあ熱々ですよ。麺がちょっと太いですか。麺細めです、ね、細めですね、うん、もう写真で写真しか見えない。写真だから分かんなかった、うん、はい、逆だった。でそのまあうまみたっぷりの鶏のスープに煮干しが入ってて、それ食べてて、でラディッシュのまた西洋感が、ね、いいですよ。この可愛いなんかしかまったりまったりの中にシャクッと、ね、ラディッシュ、はい、ラディッシュで、チャーシューは結構肉肉しい感じですよ。鶏と豚なんですね。そう、ワイルドな感じで、でまた豆腐が優しくて、だから食感がね意外とこう麺、うん、あと肉肉しいチャーシュー、うん、ラディッシュ、そして豆腐、これ楽しいですよね、うん、柔らかかったりシャキシャキ、これはいいですよ、すごい、ね、でもお昼しか行ってない。そう、お昼しかやってないのがハードル高いんですけどね。だから六本木にお昼にこう仕事で行く人とか、土日はやってますか。土日やってますか。土曜日やってんじゃないの。なんか平日だとね、お仕事してると、ね、確かに行きたいな、これ行きたい。美味しいですだって、うん、昼もね、うん、何時までやってるのかな、うん、遅めだったら。そうですね、でもバーが始まるってことは、うん、なんか6、7、まあね、2時ぐらいには終わるんじゃないですか。もう昼間だけでしょこれ、うん、多分ね、そんな、うん、そうか、まあ、天使さん書いてくれましたから、はい、きっとコメント入るでしょ。ごめんなさいって言ってます、はい、え、どうしたの。昼でごめんなさいって。昼でごめんなさい。そんなことありませんよ。でもそこに人を集められますからね、はい、昼に行きましょう、はい、ということで今日はチョップスティックスで麺ですよ、うん、六本木で美味しそうだな。昼のバーの昼の曲がりで、ね、面白いでしょ。外国人も多いしね、ね、行くんじゃないですか。確かに空いてますから昼間、うん、ね、そうですよね、もったいないですよね。まあ、この番組もここ昼空いててこうやってるわけなんです。今週は土曜日やるよと。今週は土曜日やるって。ああいいですね。これがもう、これがもうリアルタイムの、そうですね、醍醐味ですよ。天使から入って、ね、ね、明後日、明後日、明後日、はい、ぜひ行ってみてください、ね、15時までと。15時まで。さすがリアルタイムいいですね。ありがとうございます。はい、情報発信できます、ね、ありがとうございます。はい、ということでございまして、じゃあ生歌いきましょう、はい、お生歌のコーナー、よし、いきましょう。よっしゃ、はい、あの見てる人に、見てる人にサービスしますと言ってくれてますよ。いや何のサービスしてるの。何のサービス。卵つけてますと。卵作ってますか。はい、え、僕は見てる人に入りますか。入るんじゃない。はい、よし、じゃあ行こう。すごい、あのいいねが急に出てきた、いっぱい生歌ってなったらすごい。生歌のコーナーですけども、チョップスティックゼメンが今日の放送を見てた人は卵を作るそうですよ。ごちそうさまです。ごちそうさまです。ありがとうございます。はい、ということで今日は生音スペシャルで結構盛りっこやりますけどね。去年の、このバースデースペシャルはあのサザンのファーストアルバム、ファーストアルバム、ね、熱い胸騒ぎから全部やったんですけど、今日は2枚目の10ナンバーズカラットから4曲。そういうことなんですね、はい、ということで、まずは、さっきラジオの話にもなりました、ね、うん、お願い BJ を聴いてください。闇に寄り添う
チャパラスカイウとかあの赤坂安彦のミリオンナイツも聞いてたよそれ FM じゃないそれは FM だけどねあね聞いてた聞いてますよ、ね、聞いてたねあと NHKFM 聞いてたねミュージックスクエアもう金がないからさ新曲をそこでそう録音してねまたケツが切られちゃうんだけどさ聞いてたよね感想とかでね人の声が入ってそうでも、ね、NHK だけはね曲中にしゃべんないそうなんですかケツは切られちゃうんだけどさ恥ずかしいな私のところは電波なかったですえ何にも入んない何にも入んないです AM は入るかもしれないですけどローカル AM ねもう聞くに耐えないどこでしたっけでっかいですでっかいそんな話もしながら、はい、じゃあ次はラチェン通りのシステムかなね行きましょうよ茅ヶ崎の歌、はい、ワン、ツー、スリー、フォー呼べばすぐに会えるでも見つめるだけでもダメシスターそばにいたら添えて
俺とも呼び放題を馳せる女。
シンドバット、気分次第でエリー、思い過ごし、シーチョ言葉です、ね、もう一回そのサンバチョに戻るっていう、ね、なぜか戻るでもいいよね、いいですあの感想でギターハモるとかいいじゃないあれ前一回やりましたよねやってたあれいいんだよねあれ良かったですよねでしょ、はい、じゃあ最後は、はい、愛しのエリーを歌ってみてます3枚目あなたは大丈夫ですかOne, two, three, four. You should come.
知ったこともある、冷たくしてもなお寄り添う気持ちがあればいいのさ。俺にしてみりゃこれが最後の命で My love is so sweetで眠りが釣れなくて一人ずほおひれだけが募れば言葉に詰まるよじゃあ恋は終わりね Any My love is so sweetじゃないですか、ね、こうしてまた来年もここでお祝いしたいですね。本当ですよ、お願いしますよ、ね、うん、いいですな。あのメッセージが、はい、何でしょうか。
松本さん、息子、はい、帰宅して一緒に見てます。息子、息子よ、かっこいい。俺を見に来てくれたやつだよ。え、中学生松本隊長になったやつだよ。松本隊長になれますよ、間違いなく。なれるよ、なれる、うん、だって名乗ればいいんだもん。いつかも見てるよ。うるさいな、うるさいんだよお前は。井出隊長すごい、僕もギター頑張るよ。頑張ってよ。松本一茶11歳、ライブまた行きたいと。来て来て来て、松本隊長、松本隊長待ってるよ。はいはい、嬉しいですね。嬉しいですよ。甲斐があるよ、歌った甲斐があるな。本当ですね。嬉しい。はい、アリちゃん、あれはありますか、告知は。告知ですか、うん、3月19日に、はい、バンドのときめきエクスプレスで昼から夜までやってるライブに出るんですけれども、うん、6時ぐらいに、はい、出番があります。台番みたいな、ね、台番でもう10何組出るような、はい、CD 出んじゃないの、 CD CD は4月なんですね。4月ね、はい、はい、ぜひともよかったら見てください、ね、はい。僕たちのやっている井出隊長バンドのお知らせです。3月26日日曜日、中目黒トライ出ます、はい、ね、それから4月4日の火曜日、新横浜ラーメン博物館に、はい、4月4日嬉しいだろ、ね、嬉しいですよ。あんなにラーメンを食ってきた、あそこで嬉しいな。嬉しい、ラーメン博物館でまさかライブをやるなんてことが、ね、これを俺と組んでてよかっただろう、うん、なかなかここに行けないで。なかなか行けない、行きたいかどうかも別としてるけど。俺は行きたかったよ。あそこだからライブやってるイメージがなかったんですよ。俺は行きたかったで。4月4日ぜひお越しください、うん、はい、深井でカフェのお知らせです。 ここからですね、3月4日の土曜日、上野のアンタイトルドさんで、ゲストが平松やっちーさん、それから高橋けっちゃん、ね、そして4月9日日曜日、アンコール渋谷さんでやるんですよ。これがなんとちょっと趣向が変わっておりまして、9日今3時ガールのエンジェルちゃんとアイリちゃんが、なんと今3時ガールが登場いたします。今3ガール今3ガールってすごい嫌ですよ。今一の下の今3ガールでしょ。そうですね、そんなことないよね。いまいちじゃないわ、誰がいまいちじゃって。そして4周年、5月6日土曜日、四ツ谷のハニーバーストでやりますんで、これもね、今週末から予約開始になりますんで、ぜひ4周年すごいですよ、遊びに来てください。ありがとうございます。行きますね、はい、僕も3月4日来て来て来てよ、ね、はい、コメントが入ってます、はい、京子さん最高と、ありがとう、君が最高だよ。それからハッピーエンドのお知らせです。2月26日、はい、日曜日、今週ですね、うん、61歳桑田さんの勝手におめでとう会、お日曜日ですが5時から営業します。お普段やってませんからね、ですって。特注ケーキも出ます。お、ね、当日ということでね、誕生日だね、いいですよ、乾杯しましょう、うん、みんなでね。パーリナイトって書いてますよ。え、パーリナイト、パーリナイト開催です。ちょっとあれですね、古いですね、表現が、ね。はい、3月3日、確かに3月3日金曜日、サザンセッション第2回やるそうですね、はい、これ盛り上がりましたね、盛り上がり楽しいですから、楽しかったです、うん、ここに来てみんなね、今の楽器で演奏できますから、ありますからね、本当いろんなのありますもんね。もうだからできない人もほら、こういうマラカスとかさ、カホンとかタンバリンとかあるからね、そう、そういうのでもいいんじゃないですか、うん、はい、ということで、ね、はい、あっという間でしたね。あれ、もう終わっちゃうんですか。終わっちゃいますよ。もうむしろ押してますか。若干押してますよ。ねえ、楽しかったですね。いや、今日このまま9時までやりましょうよ。9時まで枠がないよ。枠がない、楽しかったですね。楽しかったです。また辻いろんなところやりましょうよ。またやりましょう、あの、僕のステージに来ればいますからね。いますよ、ほとんどいますよ、うん、はい、ね、でまたね、来年もここで62歳をお祝いしましょうよ。やりましょうよ、ね、皆さんコメントいっぱいありがとうございましたね。コメントまだまだ来てますよ。だってもう2、3個紹介しておく。もう2、3個、はい、あのラーメンの、うん、六本木のラーメン屋さんのイーノさん、もう一度改めて卵サービスしますよ。卵サービスします、チョップスティックスで麺六本木です。はい、はい、ライブ目白押しと、ありがとう、はい、ぜひ遊びに来てください。ぜひ、はい、ということでございまして、来週は、野球特集ですね。おー、出た、半年に一度の野球特集、もうね、3月末から開幕をしますね。開幕直前スペシャルということで、日本一サラリーマン、あ、日本一審判を愛するサラリーマン、林直樹さんと歌手の森江瑞希ちゃんがゲストで、はい、やりたいと思います。セットですね。ぜひ野球好きの方、生放送ですね、コメントにね、今年注目の選手とかね、レギュラーですよ、ね、レギュラーですよ、準レギュラーですよ、ね、盛り上げていきたいと思います、はい、ぜひご覧ください。はい、はい、ということで今日はゲストはツッチでした。ありがとうございました。アシスタント宮武愛理ちゃんでした。そして私、井出隊長でお送りしました。ということで、ではまた来週、バイバーイ。